オラトドース、皆さんこんにちは、マリコです。スペイン語にも日本語と同じようにたくさんの格言やことわざがあります。哲学的な意味を持つものから軽い意味のものまで様々ですが、こうした表現を知っておくとスペイン語の理解が深まり、自分の表現の幅が広がること間違いありません。ということで、スペインでの日々の生活の中でよく耳にすることわざを100種類厳選し、全100本の動画でご紹介しています。前回までにご紹介したことわざは説明欄にリンクを貼っておきますので、合わせてご覧いただけると嬉しいです。スペイン語のことわざシリーズ第47弾は、安いものは高くつくです。 Vamos a empezar。 その1、このことわざの意味、 Lo barato sale caro、 安いものは高くつく。お金を節約しようとして安いものを買うと、結局すぐに壊れたりダメになってしまい、また新しいものに買い替えなければいけなくなることもあります。つまり、少し高いお金を払っても良質のものを買う方が長い目で見れば良いのですよ、という教えです。日本語では、安物買いの銭失いが一番近い表現になると思います。その2、このことわざの単語文法解説。Lo barato sale caro。 安いものは高くつく。 Lo、 これは定冠詞の中性形で、何々なもの、何々なことという意味です。 Barato、 これは形容詞で安いという意味です。 Sale、 これは動詞 salir の三人称単数形の活用です。 Salir は出るという意味ですが、何々という結果になるという意味もあります。カロ、これも形容詞で高いとか高価なという意味です。先ほど出てきたバラートの対義語です。全体で、ロバラートサレカロ、安いものは高くつくとなります。その3、このことわざの発音練習。まずはゆっくり発音します。私の発音の後に皆さんが発音するスペースを設けますので、字幕を見ながら発音してみましょう。Lo barato sale caro. Lo barato sale caro. Lo barato sale caro. 今度はもう少し早めに発音してみます。同じように私の後に発音してみてください。Lo barato sale caro. Lo barato sale caro.Lo barato sale caro。 最後に字幕なしで発音してみましょう。 Lo barato sale caro。 Lo barato sale caro。 Lo barato sale caro。 素晴らしいです。その4、このことわざと反対の意味の表現。ロバラとされかろ、安いものは高くつくと反対の表現を2つご紹介します。1つ目の表現、ロブエノヌンカエスカロ、良いものは決して高くない。この場合、高くないというのは値段が安いという意味ではなくて、その価値があるという意味で捉えると分かりやすいでしょう。2つ目の表現、Si quieres ser rico, calza de vaca y viste de fino. 金持ちになりたいのなら、革の靴を履き、上品な格好をしなさい。これも、お金持ちになりたいなら、それ相応のお金を払って、良い身なりをしなさいという教訓です。この2つの表現とも、ロバラとされかろ、安いものは高くつく。ものは安いからといって買うのではなくて、価値のあるものを買いなさいという意味では、表現は異なりますが、言いたいことは同じですね。スペイン語のことわざシリーズ第47弾、安いものは高くつく、いかがだったでしょうか。このことわざが役に立ったと思ったら、ぜひいいねお願いいたします。こちらのチャンネルではスペイン語だけでなく、スペインの文化やスペインの世界遺産などを発信しています。
チャンネル登録をしていただき、ベルのマークをオンにしていただくと、新しい動画がアップされた時にお知らせが届きますので、ぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。Muchísimas gracias por ver hasta el final y nos vemos en el siguiente video. ¡Hasta luego!